ですね、今日も素敵なゲストの方が遊びに来てくれました。自己紹介お願いします。はい、福中誠です。よろしくお願いします。お願いします。同じ名前、誠。ずっとお会いしたかった。あ、本当ですか。ありがとうございます。めっちゃ嬉しいです、はい。この回は、斉藤さんがそうなんですよ、はい、ゲストを企画してくださって、はい、奥永さんと毎週、はい、ワロップ放送局というところで、はいはいはい、生放送の1時間の番組を2人 MC でやらせていただいて、あ、それいつからやられてるの？半年前ぐらいですよね。あ、じゃあ結構経ってる。今年に入ってみたいな感じで、ね、はい、毎週お会いしてるんですけど、うん、ご飯とかもちろん行ったことないし、その1時間だけで、あとは別に喋らないんで、はい、あ、なるほど、そっか。ちょっとやっぱいろいろお話ししたいじゃないですか。あと奥永さんがやっぱり、はい、やっぱり小川さんにお会いしたいという。本当ですか？本当に？はい、小学校の頃からモーニング娘さんが大好きで、あら、ずっと見てて、しかも私の流れからのよ、それですよね、やばいな。私の名前が、はい、本当に同じじゃないですか。そんな感じも一緒でね、珍しいですよね。私の小学生の唯一誇れることって、小川誠さんと同じ名前のことだったんです。そこまで言ってくれるということはだよ。当時誰が好きだったの？押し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 だったの？はい、言いましょう、言いましょう。一押しだったの？ね、いいんですよ、そんな大丈夫ですよ。スーッと言ってもらってもた、た、高橋。うわー、出た、高橋愛ちゃんだな、それは。同期だ。ちょっと名前が一緒でって言ってたのに。惜しかった、惜しかった、惜しかったね。同期は一緒だったんだけどね。いや、きっと二押しか三押しだと思うから。あ、本当？もう本当に、はい、本当に大好きです、うん、大好きなんです、そういうことです、うん、あ、OK、もうそこから深掘りしないで大丈夫です。本気としても小川誠さんが本当に私の小学時代の憧れなので、嬉しいです。まあ、好きなのは愛ちゃんみたいですけど、目に持たないでください。一連もうね、慣れてるから大丈夫ですけど、はい、いやでも嬉しいです、はい。まあ、でもやっぱり奥永さんもグループで活動してらっしゃって、うんうん、はいはい、卒業して、はい、パスポでやってらっしゃって、うん、小川さんパスポ知らないよ。私パスポ名前は知ってますよ。え、なんかいつからやられてるんですか、その芸能活動というか。私高校1年生からなので16から。あ、16から、はい、やってます。16からいつまでグループいたの？21歳です。あ、5年間、はい、あ、5年間、うん、あ、私も5年ですよ、モーニングは。あ、そうなんですか、うん、2001年から2006年のほんとちょうど丸5年で、え、だから共通点もね、結構あるすごいじゃない、同じ名前だし、本当だ。いや、ということで、はい、ちょっと、うん、なんか一個こんなんやってみたいなっていうのがありまして、何でしょう。はい、ということで、はい、小川誠、奥中誠の共通点、はい、30個見つけるまで帰れません。30個は結構よ。30個。え、でもさ、今の時点でもうあったな、それにカウントしていいんでしょ、名前、名前と5年間のグループ歴、グループ歴、まあいいでしょ。ダメです。ダメだよ。ダメだよ。あ、じゃあ言わなければよかったね、さっきね。厳しい。ダメ。嘘でしょ。いいじゃない、2つぐらい。30個なんて、はい、行く？いっぱい情報を出してほしいんで、やっぱり。そういうこと。なるほど、なるほど、なるほど、はい、もう頑張りましょうか、はい、30個、はい、頑張ります。じゃあ、まあ、僕が思いついて、まあ、ヘナギさんも思いついたやつを言っていただいて、なんかそのお題で、うん、書いて、お互い見ずに書いてパンと出して、あったら OK みたいにしましょうか。じゃあ、まあ、オーソドックスなところからいきましょうか、はい、いきましょう。好きなお酒、うん、うん、わー、悩むわ。好きなお酒、これ奥永さんもお酒は飲まれる。大好きです。大好きですか？毎日飲む？毎日飲む。あ、もう一個今日ずっと。ほら、もう一個、これいいでしょ。毎日お酒。オッケーオッケーオッケー。だって毎日飲む人ってあんまいないよ、女性で。一人でも1個埋まった、1個も埋まったでしょ。で、さらにここの好きなお酒の種類が入れば。なるほどね、はい、でもなんか私結構ね、そのタイミングによってハマってるお酒が違うんですよ、私。そうなんです。あ、やばい、もう終わった。その時の時点で、もう2個、もう今2個いったよ。ロバス君いいでしょ。まあ30個ある。まあ、初めなんでカウントしてよ。もういいよ。じゃあ今ハマってるお酒にしよう。あ、そうしましょう。好きなお酒はいっぱいあるけど、今ハマって飲んでるお酒、ざっくりね、ざっくり、はい、ハイボールとか、じゃあそれではいきましょう、はい。他はダブルマコトが、はい、ダブルマコト、好きな、今好きなお酒、お酒、せーの、日本酒とハイボール、残念。ハイボールね、もうちょっと前だったんだよね。
私の中でのハイボール。もうちょっと前だった。じゃあお互いちょっと好きな時期はあったの？あったな。日本酒も美味しいよね。美味しいですよね。私日本酒の前がハイボールだからな。動物の中で一番可愛いと思うものは何？じゃあいきましょう、はい、これがスパッタウンの気持ちですね、はい、いきましょう。じゃあそれではダブルマコトの可愛いと思う動物、せーのドン。犬。犬。おお、合う合う。やっぱりやっぱ犬だね。おばさんあんまりそういう話聞いたことないですけど、結構犬好きなんですね。犬好きですね。実家とかで飼ってるのも犬で。おばさんも犬？私もずっと犬を実家で飼ってて、え、ちなみに何犬？え、書こうよ。書きましょう。ちなみに何犬だったか。ちなみに実家で飼った犬だった。じゃあ行きましょう、はい、でどんな犬種を飼ってたか、はい、せーの、ミニチュアダックスフンド、ヨークシャーテリア。あー惜しい。残念。今何個ですか？もう4つ。今3つです。あ、3つ。何かあります？じゃあアイドルの時に一番得意だったこと。おー、いいですね。歌とかダンスとかトークとかね、いろいろあるじゃないですか。まあ、それではダブルマコトのアイドル時代、自分が最も得意だったこと、はい、いきましょう。せーの、ドン。え、どういうこと？ダンスと顔。え、どういうこと？顔じゃ仕方ないな。いや、顔だわ。顔芸ってこと？ビジュアル、ビジュアル、ビジュアルってことね、はい、本当にごめんなさい、私本当にできることないんですよ。でもすごい。それででも顔って言えるのはなかなかすごいですね。じゃあ僕らしいんですか、はい、うん、じゃあ得意な家事。家事、得意な家事か。まあ家事もね、数種類ですもんね。さあそれではダブルマコトの得意な家事、せーの、ドン。洗濯、洗い物。洗濯じゃないんだよな。線が合ってるから大丈夫でしょう。洗うっていう声が合ってるんじゃないの、これ。合ってるけど。ダメです。ダメ、ダメ。食べ物の、その、なんていうんですか。和食？和食、中華、洋食みたいな。何が好きか。はい。いきますか。じゃあそれではダブルマコト、はい。好きな食べ物のジャンル。せーの、どうぞ。あー、まあ、合わないな。ちょっと悩んだの。イタリアンも好きなんです。はい、好きなんだけど、なんか創作和食が一番好き。あ、イタリアンを自分でも作ったりもするの？めちゃめちゃ作りますね。私1週間ぐらいパスタの時とかもあります。あ、じゃあパスタ得意料理なんだね。はい、簡単です。あ、じゃあ好きなパスタいきましょう。お、好きなパスタいきましょう。じゃあそれではダブルマコトの好きなパスタ、はいはい、せーの、どうぞ。カルボナーラとトマトクリーム。残念。これ変えれますか？あ、じゃあアイドルだったんで2人とも、うん、好きな色をまず。あ、好きな色。色。これもだってね。ね。はい。それでは行きましょう。ダブルマコトの好きな色。はい、色。せーの。青、黒。小川さんは絶対黒って書かないですよね。黒はね、黒は普通に好きよ。はい、好きだけども青が好きかな。そうですね。イメージカラー。奥中さんは現役時代は あったカラー。ありました。黒じゃないでしょ。私ピンクでした。あ、ピンクっぽいもん。あ、そっか、ピンクな感じする。言われて嬉しい言葉。うん、これは確かに感性が合ってれば、はい、ダブルマコトの言われて嬉しい言葉、はい、せーの、ドン。なんて、かわいいね。せやな。せやな。うん、なんか出てる性格が。うん、いや、もうこれはもうほぼ同じ。ほぼ同じ。ほぼ同じ。感性は同じ。そうだよ。ないと思う。これは奥永さん、可愛いねって言われるのやっぱ嬉しいですね。だって言われすぎてるでしょ、現役時代から。私の目標は元気だねって言われることが目標。じゃ書いてよ。なんだ、書いてよ今のタイミングで。で、お母さんの目標は可愛いねって言われることじゃない。いや、私、うん、あ、もう確かにセクシーだねがいかない。なかなか合わないな。なかなか合わない、意外と。そんなはずじゃなかったんだけどな。写真を撮る時のポーズ。ああ、はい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 、はい、あ、自撮り。自撮りでいきますか。じゃあいきましょう。ダブルマコトが写真を自撮りで撮る時の定番のポーズ、せーの、チーズ。おお、いや、あれ、惜しい。あれ、今そう、あれ、あれ、変えた変えた。残念、残念です。それはこれね、それは合わんで。じゃあ奥中さんはモーニング娘。結構聞いたり、プロプロとかは。あ、聞いてます。
じゃハロプロのモームスの好きな曲とか。出た出た。そのと私がいる時にしませんか。いる時にしましょう。いる時ね。小川さん在籍じゃ。いる時で。まあ好きなシングルに絞る。シングルだよね。シングル。うん。じゃあ小川さんからめくりましょう。はい、はい、じゃあ小川さんが在籍時の小川さんの好きな曲。はい。モームスの。はい。行きましょう。はい。めくってください。はい。ファイアラバイツオライト。これスペル合ってるかな。これシングルなんですね。これシングルです。阿部なずみさんが卒業した時。奥永さんはあのタイトルちょっと忘れしたんで、ね、あのニュアンスで、はい、でもニュアンスで僕が伝わったんで。よかった。じゃあ行きます。せーの、どうぞ。ミュージカル風のってことはミスターマライト。あ、そうです。あー、ということで残念。私たちのデビュー曲ですね、ミスターアムライト。そう、小川さんのね、デビュー曲。今ちょっと何個合ってます？まだ3つですね。3つ？あれから3つ？ちょっとヘナインさんお願いしますよ。なんかない？好きな花。あー、あー、いい。夏だよ、夏。夏そう、ね、いい人をしてる。いい人をちょいちょい出すんすよ、なんか。わかりました。わかりましたね。クイズじゃないから、維新伝心じゃないんですよ。伝心だよ、あれだあれだ。ダブルマコトの好きな花。せーの、いやーいやほらあったけど、やっぱりそうだよね。いやー、僕アジサイかなと思ったけど。いやそんな、いやそれは梅雨ね、梅雨の花よそれは。じゃあじゃあ自分たちでも出しましょう。好きなつまみ。あー、いいですね。酒のつまみね。酒のつまみ、なんか。じゃあそれではダブルマコトの好きなおつまみ、せーの。あー、文字と頭文字絵だけ合ってた。あと2人とも渋すぎません、ちょっと女性にしては。枝豆あったらさ、楽ちんじゃない。まあまあ確かに、ね、なんかこういう人のこういう行動とか発言が許せない、許せないこと。あ、はいはい、これ結構私ちょっと実家に帰って、はい、あ、私こういうのちょっと、あ、嫌なんだなって思った瞬間に気づいたことがあった。じゃあ小川さんから。わかんないかもしれないけど、ちょっと許せないこと、はい、お願いします。ハクションの後に何かつける人。ハレクションとか言った後にさ、なんかさ言うよ、シャシャーとか、シャシャーとか言って。お父さんがそれでもいる、なんかそれいる、ね、お父さんそれいる。これは合わないですって。お母さん行きましょう。お母さんが、許せないこと、はい、お願いします。いい加減すぎる人。あー、ね、どういうこと、どういうことこれ。例えば何ですかね。例えばフリーランスじゃないですか、うん、なんかお仕事振っていただくときに、うん、重要なことを最初言ってくれる。あー、ありますね。あ、最初言ってくれない。そうです、結構悩んだりしてるんですよ。この日数やってもらうよとか、こうだから、そのお金の話とか、うん、スケジュールの細かい話より先に、うん、こっからここ空いてますとか、あ、だけ聞かれたりとか。あ、そう、返事しづらいじゃないですか。自分もその後なんか入るかもしれないし。確かに、もう先に言ってほしいよね、そういうのもね、確かに。どうして、なんかありますか。まずフリーランスの流れで、はい、フリーランスになって良かったこと。 あ、いいですね。あ、良かったこと。じゃあこれはちょっと一斉にいきましょうか。はい、それではダブルマコトのフリーランスになって良かったと思うこと。せーの。自由にスケジューリングできる、好きなものを変えるようになった。どういうこと？どういうこと？好きなものって昔から変えちゃダメだったの？好きなものは。せやな。変えなかったんです。どういうこと？それは会社的にそういうのを身につけないでねみたいな。あ、ではなくって、うん、あの万年貧乏だったの。なるほど、フリーランスだから抜かれずにってことが。ちょっとごめんなさい、生々しく。いやー、いいのか、結構皆さん、皆さんそうだと思いますよ。そう、じゃあもう二択の質問もいいですか。はい、はい、お願いします。デートに行くなら、うん、パンツかスカートかどっち。あー、デートだったら合わなそう。デートだったらだからだから大きい声出す前に書きなさい。言いますよ、はい、それではダブルマコトのデート来てくならパンツかスカートか、はい、どっち。せーの。あー、OK。 イエーイ。二択の上に不正してんだから。ありがたい。こういう問題ですよね。いいですね。いやいや、不正をしないでくださいね。あの、黙って書いてくださいね。そのでかい声出してさ。でかい声なんか出してないですよ。デートといえばとか言わないでください。じゃあ夏にデートに行くなら、うん、遊園地と自然、海とかどっちがいい。夏でしょ。夏だもん
んね。まあ、でかい声で言いましたよ。大丈夫。夏のデートだもんね。夏だからね、やっぱね。夏だもん。夏はやっぱり、ね、早く入って行きましょう。じゃあ夏デート行くなら遊園地か自然どっち、はいはい、せーの、やっぱりそうよ、ね、早く終わりたいじゃないのよ。今何問かな。今はね、今6問ほら、あと4問じゃん。いける、いける、あと4問いける、いける、4問いけるよ。じゃあすっぴんでどこまでいけます、うん、おー、なるほど。どこまで、どこまで、まあだからすっぴんで行く限界の場所っすね。さあ、それじゃあいきましょう。じゃあダブルマコトのすっぴんでの行動範囲の限界、曖昧だけど、いきましょう。せーの、近所、常に行けるぞ。でもこれはほぼ合ってるじゃないですか。だってね、なんかその人と会わなければどこまでも行けるよね。全然余裕です、うん、気にしないですね。奥野さんも気にしない、もう全然平気です。これはいいんじゃないですか。 OK にしましょう。 OKOK、 緩くなってきたよ。緩くなってきた、小林さんが緩くなってきたよ。今7つなんで、あと3ですね。あと3にしましょう。うわ、諦めた、諦めたよ。あいつ、じゃあ自分の顔のパーツで好きなパーツ。おー、顔のパーツ、好きなパーツ、はいはい、自分の顔のパーツで好きなパーツ、はい、せーの、おー、よしよしよし、一緒、イエーイ。こっからでも本当にちゃんと、ちゃんと、はい、あ、フリーランスでやっててこういう仕事嬉しい、やりたい、それちょっと書きましょう。いきますよ、はい、じゃあフリーランスでやっていてこういう仕事嬉しいなと思う仕事いきましょう。せーの、ドン。あ、だから一緒だよ。おお、広告 CM 一緒だよね。これ完璧一緒。イエーイ。でも今ラスト1個でしょ。あとラスト1個です。僕はご飯屋さんに1人で行けないんですよ。ああ、はい。でも2人とも平気で行くじゃないですか。行ける、1人で、1人で行くご飯屋さんで好きなとこ。ああ、一人で行きやすいとこ。行きやすいとこ、あ、はい、行きましょう。じゃあそれではダブルマコトの一人で行く、はい、外食、はい、お店屋さん、はい、せーの、どうぞ。焼き鳥、ラーメン、あー、ダメー、マジか。ね、飲みながらラーメンもうします。餃子食べて締めにラーメン。すげー、しっかり食う。それすごいわ。ちょっと合わせよ、合わせよ、最後合わせよ。もしくあります、次、じゃあ2人でもしご飯行くならダブルマコトね。はい、あ、じゃあそれではダブルマコトでもし初めてご飯行くなら、はい、どういうジャンルのお店行きましょう、はい、せーの、どうぞ。日向屋。日向屋出ないって。日向屋は嫌いじゃないよ。まあ、まあ、でも居酒屋ね。そう、大衆居酒屋みたいなもん私好きなんで、うん、じゃあちょっと2人で行く系に絞っていいですか。はい、2人でスポーツするなら、うん、何、うわ、何のスポーツが好きなんだろう。いきますよ、じゃあ2人でもしスポーツするなら、はい、このスポーツ、せーの、ドン。テニス、ボルダリング。出た、ボルダリング。違う、いや、これは奥中さんの方が合ってると思いますよ。2人でするって言ったらやっぱバドミントンとさ、ボルダリング別に1人でもいけるでしょ。行きたいだけやん。一緒に飲まった方が楽しいじゃん。ああ、合わないな。じゃあ2人で旅行行くなら、うん、どこの地方行きますか。どこの県、県で言うとあれなんで、もう東北地方とか九州とか、明日四国、北海道とかね、沖縄とかね。さあ、それでは行きましょう、はい、2人でもし旅行行くならどこに行く、せーの、沖縄。真逆。真逆だ。最近北海道行っとったからね。沖縄に行って見てこれやば、申し合わせなし。申し合わせない。もうすごい、もう本当にスーパーイージーでやってくださいよ。帰りたいよ。これは合わせてほしいです。はい、朝起きて言うこと。あ、朝起きて言うこと。朝起きて、はい、一言目に言うこと。一言目に言うことだよ。一人暮らしだって。一人暮らしですよ。はい、行きますよ。じゃあ朝起きて一言目に言うこと、せーの、おはよう。そりゃそうだよ。ということで10問クリア。いないでしょ。まあ小川さんはね、よく本当にこれ有名な話で、朝起きてカーテン開けてさあ、おはようって言うらしいんで。あ、そうなんですか。はい、うん、え、言わないんですか、一人で。言わないんだ。テンション上げるんだよ、今日も頑張ろうねって言う。え、行ってきますって言う、一人で。言わないで。
あーここ合わないですわ。誰だよ本当に。合うって言ったの誰だよ。他のプレゼンだったんですけど、よくよくお話ししてみたらやっぱり個性がそれぞれあって、個性がそれね強めでしたね。ということで今日はね、はい、初めて来ていただきましたけど、企画やりました。なんとか10個はい、まあはい、なんとか10個ね、はい、無理で10個はい。ありがとうございます。また遊びに来てください。はい、ひまわりベーグルパンパンパン、オタクなヘナギだポワポワポワ、三人井戸端スマイルモーニング。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。